ぽっくりお腹、反り腰、腹横筋が原因です。胸を張った状態で手のひら2枚合わせましょう。お腹をしっかり引っ込めて、手のひら2枚分お腹が引っ込めばバッチリです。手のひら1枚分ぐらいしかお腹が引っ込まないよって方はやばいです。お腹が出てしまう原因は腹横筋なんです。お腹を揉んで凹ませて伸ばすだけ。これだけで翌日から5センチくらいお腹が引っ込みます。メジャーを使って計測してください。楽に座った状態で手で足の付け根を押さえる感じで体を上に引っ張りましょう。この引っ張った状態でお腹を引っ込めていきます。どんどんお腹を引っ込めて、息吸う時もお腹が出ないようにずっとお腹を引っ込めてください。お腹をずっと引っ込めることができれば骨盤が立てられてぽっこりお腹が解消された姿勢を作れます。胸を張ってどんどんお腹を引っ込めます。うおー、オッケー。今度は正座です。腸腰筋が硬くなってしまうと骨盤が前傾しますんで、この状態から右膝を後ろに持っていきます。このまま体をぐーっと後ろに反らせてキープ。これで後ろ足の前もも、股関節が伸びてれば OK です。伸びすぎて痛い人はちょっと膝を近づけましょう。全然問題ない人は後ろにしっかり伸ばして、しっかり伸びてれば OK です。反対もいきましょう。片方膝を後ろに伸ばして反ります。伸びる。腰が少し悪い人はね、腰も少し伸びて痛くなるんで、そういった方はちょっと膝をね手前に押してください。後ろ足の股関節から膝までが伸びてれば OK。 伸びる。それでは上を向いて寝ましょう。足を肩幅にしてお尻を少し持ち上げます。お腹に力入らないようにへそ下を揉んでいきましょう。スタート。下がってる内臓を持ち上げる感じで、どうですか皆さん、へそ下を揉む感じ、下がった内臓を持ち上げるとね、お腹引っ込みます。OK。それでは足を組みましょう。できるだけ膝は開いてください。股関節が開くってことは骨盤が立ちやすいので、ぽっこりお腹解消ができます。この状態で腰を床につける感じでお腹を引っ込めます。手のひら2枚分ぐらい引っ込めてください。これで息を5秒間吐きます。それを5回いきましょう。あと1、2、お腹をどんどん引っ込めます。3、4、5、吸って吐いて1、2、3、4、5、吸って吐いて1、2、3、4、5、吸って吐く1、2、3、4、5、吸って吐いて1、2、3、4、5。 OK。 反対足も一緒です。息吸う時もできるだけお腹が出ないように引っ込めたまま息を吸って、腰を床つけたまま膝しっかり開いて5回いきましょう。あと1、2、3、4、5、2、2、3、4、5、3、2、3、4、5、4、2、3、4、5、5、2、3、4、5。はい、 OK です。今のお腹をへこませる、腰を床につけるって感覚を覚えた状態で、今度は足をね少しずつ動かしてみましょう。呼吸は一緒、5秒吐いたら戻します。スタート。2、3、4、5、
そう、こういう感じです。バチバチ、足はあんま伸ばさなくていいです。少しだけ伸びれば OK。 呼吸だけ合わせて5秒、腰が離れないように中引っ込めたままです。オッケー、お疲れ様でした。